今回の話題は、あまり日本で報道されていなかったチリ森林火災の話で、この災害支援に日本が迅速に対応し、それに対してチリでの感謝の声が届いていた。この火災発生したチリ中部では、この10年地球温暖化による水不足と干ばつに悩まされており、森林火災発生へのリスクが高い地域とも言われていた。チリ中部から南部にかけて発生した大規模な森林火災は、甚大な被害をもたらしたが、出火原因は、失火のほか放火もあるとしており、深刻な災害であった。では、どうぞ。2017年に入り、森林火災による甚大な被害が続いた南米チリ。1月2日に、チリ中部の港町で、大規模な火災が発生したのを皮切りに、約2ヶ月のうちに、118箇所で森林火災が発生しています。特に、1月下旬に首都サンチアゴ周辺で発生した森林火災では、近現代史上最悪の森林災害として、チリ政府は国家非常事態宣言を発令。日本は、非常事態宣言発令から、間もなく、緊急援助物資の供与を決定し、消火剤50万リットルをチリに届けています。このことは、CNN チリ版などで大きく報道されており、日本の迅速な災害支援に、チリの方々から、感謝の言葉が殺到していました。海外の反応。おうよ。俺なんか、大喜びで、日本に舵を取ってもらいたいくらい。ありがとう、気高い戦士の国、日本。一度は行ってみたいけど高すぎて行けないや。日本の友人に感謝します。厳しい状況の時にこそ、本物の友人が誰なのかがわかるね。本当にありがとう。神様、どうか日本を守ってください。日本に、100万回のありがとうを送りたい。本当にありがとう。チリの消火剤より、はるかに品質もいいだろうしな。こうやって、外国も、チリのために動いてくれてる。なのに、チリ政府は何もしないという。外国に頼らなきゃやっていけない自分の国が情けない。ありがとう日本。うん、日本先輩。政治家を日本に送って、政治がどういうものなのか勉強させようぜ。ありがとうございます。かわいい日本。昔宣戦布告したことは、今でも申し訳なく思ってます。どうもありがとう。支援は日本政府よりじゃなくて、日本国民よりなんだね。そのことが、この支援を、より一層クールなものにしてる。これは、日本国民から私たちに贈られた愛情なんですね。第二次世界大戦の時、チリは日本に宣戦布告したっていうのに。本当にためになる援助っていうのは、こういうことを言うんだよ。日本は、今までだってずっと寛大な国だった。私にとって、日本人は、心から尊敬できる人たち。コロンビア。良好な関係を築けてるからこそ協力してくれたんだろう。日本とそういう関係でいられる、なんて本当にありがたい。日本はいつだって世界で一番頼りになる国だ。他の人も言ってるけど、過去に宣戦布告したのによく支援してくれるよな。まあチリの参戦の仕方は惨めで笑えるものだったけど、チリに選択肢は少なかったからね。北方のご主人様の命令を聞くしかなかった。偉大な日本。日露戦争の日本の勝利には、チリも関わってるんだよ。チリから購入した巡洋艦、いずみ・エスメラルダ号が、日露戦争で活躍したことを、特に、年配者の方たちは、誇りに思っているそうです。ちなみに、チリの海軍兵学校の校内には、東郷元帥の胸像が飾られている。金銭的な支援より助かるね。お金でもらうとどっかに消えちゃうから。政府は支援してくれた国に対して国営放送で感謝するべきだろう。ありがとう日本の兄弟たち。どうか日本に神様の祝福がありますように。チリが日本に宣戦布告したのは勝敗がほぼ決まってからなんだよね。臆病者のネズミみたいなもんだよ。膝をついてる相手に勝ったって言っただけ。日本人は他の多くの国の国民とは違う。
過去のことで他国を恨んでる人はいないよ。日本は俺たちを見捨てはしなかった。ありがとう。日本との関係を強化していこう。家にソニーとかの日本製品があったら最高だろう。これは素敵な支援だね。まだまだ森林火災が発生するシーズンが続くから本当にありがたい。いよいよやばくなったらウルトラマンを呼んでくれるはず。私たちに目を向けてくれる国は少ない。だけど、チリと日本はお互いに多くの災害を抱えてる国。だから、災害に敏感でいてくれるんだと思う。日本が支援してくれるなら安心できる。でも、外国を頼りにしちゃう現状は嫌で仕方がない。日本の大使の言葉。2011年に日本が大地震と津波によって大きな被害を受けた際、チリの人々が支援してくださったことを私たちはいつまでも忘れません。ついでに、日本の可愛い文化をもっとチリに送ってください。日本の国際貢献は本当に模範的だといつも思う。日本になら国の指揮権を奪われても俺は怒らない。第二次世界大戦の時に宣戦布告したのに。といったニュアンスのコメントが少なくとも10個ほどありました。負い目というほどのものではないのかと思いますが、若い方の間でもそれに近い意識が少なからずあるようです。全体的には日本の支援に対する感謝の言葉で溢れていました。チリチューブの100カ所以上でこの2週間に相次いで山火事が発生し、住民や活動中の消防士らも被害が出ており、約6000人が避難した災害であった。さらに今回はチリ史上最悪規模の山火事とされ、バチェレ大統領の非常事態宣言も出されており、失火か放火にしろ今後も予断を許さない状況だと言われていた。実際に山火事は鎮圧されていったが、火は空気の乾燥や強風のため拡大し、そのために被害も大きくなったとも言われていた。アメリカからもボーイング747を改造したスーパータンカーと呼ばれる消防飛行機が消火活動に参加し、周辺のメキシコやアルゼンチンの消防士も支援に駆けつけたと言われていた。